今更みたいな話ではあるんですけれど、そのちょっとだけその重心をずらしてあげて動きにくくさせるっていうのがさっきおっしゃってたじゃないですか。でまあもう我々の間ですから先生がもう重心っていうか足も動けないのに重心取られてるのは分かってるんですけど、それでもあえてこう寄ってって干渉しようかっていうふうになるのを抑えるのってどうしようかなって思いました。ここの、結局、ここで両足使えない状態にできれば理想だよね。よく俺生まれたての小鹿って言うけど、この状態だと足ができないんだけど、向こうが捨て身覚悟で一回、そういうことやろ。もう、それこそ、カニバサミじゃないけど、カポエラ風でもいいんだけど、ここで、そう。で、ここで問題なのがポジション取りですよ。いいよ。入って、ここで。多分、ここだと間に合わないと思う。そう、絶対間に合わない。でも、これ例の三角の押さえて、ここ取っていくから、多分ね。この瞬間に。これはポジション取りの話がちょっと入ってくるかな。もちろん反射神経っていうかね、こっちがまさに全然そんな動きを予想せずにされたらやれるかもしれないけどね。来るのが分かってるからでも、それこそまた今更なんだけど、もう学ぶことがいっぱいあるんだろうけども、やっぱり、どの技もそうなんだけど、特に一挙最初の、だから、やっぱ間合いですよね。で、原則的に一足一刀の間合いだったけど、これより近い間合いで、相手振りかぶらずにそのまま前もやったけど、喉でついてくるってのがあるし、離れれば、この距離で歩いてきて踏み込むってまた人によるじゃないですか。止まる人もいりゃ止まらない人もいるし、駆け込んでくる人もいるし、じわじわ寄ってくる人もいるだろうからね。そこはそこでまたややこしくなるけれど。それを一応基準としては一足一刀の間合いではいつでもいいよ。ここだよねっていう、木っていうか、タイミングを読まなきゃいけないし。読めたとしても、仮に読めたとしても体が反応しなければ、ここだっつっても具体的にはやられるわけですからね。ここだっていう時に、表なり裏なりに入れるっていう、あるいは抑えれるっていう、止めれるっていう、間合いですね。距離っていうんですか。発音ダメだけど、ディスタンスっていうか、距離ですよね。それからタイミング。それからポジショニング。そういうのをちゃんと一挙でまず学ぶというか、運用を学ぼうかって。やっぱ、どの技でもできるけど、やっぱり一挙はそういう意味で言うと、やっぱ基本中の基本中か。一丁目一番地だよなって思うんだよね。何でも学べる。もう全てが入ってるというか、持論ですけど、ね、転換法で合気道の利合を学んで、呼吸法で呼吸力つけて、その一挙でその運用を学ぶっていう。こうやって腕ねじり上げてこうしてなんか腕ひねり上げて倒す技なんだって相手の攻撃の手を止めてただねじり上げて倒す技って、思えばそれはそれもなんだけどもうちょっともっといろいろあるよねってだから考えられんような攻撃っていうか、いつも言うけど、ね、喧嘩しないから分かんないけどでも剣道家だって喧嘩でこの野郎はやってこないからねわざわざ振りかぶって隙を見せてるし。そんなとこかな。はい。はい。ありがとうございました。こちらも一件質問がありまして、一挙で今抑えられるときに、こちらの半身というか、こちら抑えられている気がしてたんですが、こっち側反対側は動けそうな気がするんですよ。それで反対側も相手なんか下手したら柔道自分やってて下手したらエビとかやればこれ抜けれるんじゃないかって思ってたりもするような感覚が湧いてしまったんですけど、相手の逆半身まで抑えるってことはできるんですか？それはね、やっぱ呼吸力の問題だと思います。はい。だから、いや、普通の状態ですよ。この状態から、今これ腕だけじゃん。で、これで今肘、肩って入ってるんだけど、要は全部、で、これ、一挙
あ、ここか。決めで、うん。ここの話か。決められててうん。で、こっちがなんとなく、叩くために自由があって、あ、そうだよね。こっちうん。の話に近い。はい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 。はいはいはい。こっちをどうやって抑えりゃいいのか。いや、これはね、さすがにこの状態で俺もこっちの足までは抑えきれんね。左半身まではやっぱ、今、多分今俺がコントロールできるのは、この三角形。この空間までね。うん。なんとかこっちの股関節ぐらいまで今この足使ってコントロールしてるけど、多分左半身まではちょっと難しい。ちょっとね、ここに少しだけ肋骨までいけてるかもしれんけど、多分そのかかとまでは、左のかかとまでは俺やっぱ、っていうか、ここから先は多分自由だと思う。ここから先は。まあだからおっしゃる通り叩けるんだよね。はいはい。ただこの状態で、なんか反撃しようとするじゃんか。絶対こっちが早いから、まあ、そこは勘弁してっていう。これがこうなってるとダメだよな。これが、俺がここでこうなってると完全に抜かれるじゃん。そう、今俺も崩れた。全体を見なさいっていう話で。多少こっちが自由だとしても、そっちの動き出しさえ見れれば、対応がある。昔東京で、もう名前出してもいいかな。大沢先生のコマに出た時に、こういう決めあるじゃん。で、2挙のね、省略形。うちこうじゃん。だけど、道場によってはこういう感じで、もっと締めてくるじゃん。俺、並んでやってたら、大沢先生来られて、相手全体見てるように見なさいって言われたんですよね。だから、この状態で相手全部を見るようにっていう。やっぱ全体を見るっていうのは大事。今更だけど大事だよね。接触している一点で相手の全体を感じるっていう傾向と、具体的にちゃんと観察しているよっていう傾向と、両方というか。はい、ということで、先生長かったですね。はい、本当に。でも、池田さんいないですね。あれはい、ということで、2週目っていうことで、まあでも、もっとまだまだありそうな。そうですね。はい、ということで、テーマが出てきたらまた、その都度やっていこうかなというふうに思いますけど。木下さんいかがでしたか？ちょっと長かったですが。長かったですよ。いや、一挙はまあ、一番最初に習う技っていうんですけど、アプローチの仕方で全然いろんなアプローチをされてやることが多いなって今実感してます。こんなに長くやることになるんだとは思ってます。見ませんでした。はい、ということで、編集がどういうふうになっているのかっていうことで、どういうふうに出ているのかなっていう、おそらくいくつかに分かれてお届けしてたかと思うんですけれども、いろんなヒントがあったと思いますので、稽古の中で活用していただければなと思います。それでは、今回はこれで終わりたいと思います。よろしければいいねボタン、それからチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。ではまた次回の動画でありがとうございました。